今日シャーレには先生はいらっしゃらないんですね。あ、こんなところにチップスが。先生が来られるまでベッドで食事しています。皆さんこんにちは。アスマ時役を演じさせていただいております石川由依です。グローバル版の先生方には初めてのご挨拶かなと思います。よろしくお願いします。そうですね、トキちゃんを初めて見た時はキャラクター資料などもいただいたんですけれども、こうすごく表情はどちらかというとあんまり出ないというか真顔でいることが多いんですけれども、喋ってる内容がこう結構突拍子もないことだったり、表情と言葉のギャップが激しくて結構こうつかみどころがない子だなっていう印象を受けました。でもなんかこう演じているうちになんかそのギャップがすごくなんか愛おしさを感じるというか、すごく真顔なんだけどなんか言葉はテンション高かったりするので、本当の気持ちはすごく楽しんでるんだろうなとか、先生のこと大好きなんだろうなっていうのが伝わってきて、なんかそういうのを感じてくるとなんかどんどんトキちゃんを可愛く思えてくるなっていうふうに思いました。グローバル版ブルーアーカイブ2周年おめでとうございます。そして皆さん本当にありがとうございます。トキちゃんが実装されてからすごくこう皆さんにたくさんのこうお声をいただいて、皆さんに愛されてるんだなっていうのを私も感じております。純白の予告イベントでも時の素晴らしい活躍を見ていただけると思いますので、皆さんこれからもぜひよろしくお願いします。ありがとうございました。先生いらっしゃいましたか。チップスを食べながらじっと先生を待っていました。それでは先生もいらっしゃったので一緒に任務をしに行きましょう。私はコールサイン04、アスマトキが先生を補佐します。ぴょん。